Part 1, Shun Akiyama. Chapter 1, The Infamous Loan Shark. Yeah, this is the very first time I've ever played Yakuza 4, so... Brand new experience. March 1st, 2010 in Kamurocho, Tokyo. Yeah, brand new experience. Never played this game before. Oh, papers and books. Looks fun. Is he a journalist? God, that's a lot of cigarettes. Can you breathe, my dude? Lenzoku satsujin ka. Kowai ne. Telephone. Ring ring. Lang Lang. Answer your phone, you retard. Answer your fucking phone. Hana-chan ka. Hey, moshimoshi. Ima doko ni iru desu ka? Huh? Ah, yeah. Chotto desaki da kedo? Zettai uso ne. Douse kaisha ni iru desho? もうどうして電話に出てくれないんですか。ちょっと聞いてます。あれ電波悪いのかしら。秋山さん聞こえてますか。ああ聞いてるってば。ごめんって。で何なんかよ。用って何言ってるんですか。用あるに決まってるじゃないですか。ああそうだよね。はいはい、俺が悪かったって。で何。あのですね、今日は何の日か知ってますか。え、今日は、君の誕生日か何か。違う。いいから壁のカレンダー見てください。ああ集金日。忘れないでくださいよ。別に忘れてたわけじゃないよ。ただちょっと出かけるのためらっていたっていうか、なんかさ。なんか何なんですか。今日さ、雨なんだよね。あ、雨ならもうとっくに止んでますよ。じゃあちゃんと言ってくださいね。私は半来の特選カルビ弁当を買ったら帰りますから。それじゃ。That place looks suspiciously like the back of Serena. Holy shit, it is. It looks like it. Yep, just started the rain again. Ha ha.
Hotel District. Oh, god damn it. Fucking tutorial time. No, I was really hoping they would have, you know, incorporated a fucking sprint button by the time that Yakuza 4 came out. To take names and kick ass. Kick names and take ass. Hell yeah. Oh, right on the fucking rail. Hey, it's what's his name? The, weapon shop dude. って兄貴びしょ濡れじゃないっすか。新井の兄貴は、ああ頭なら今柴田の組長さんのお供でそこのビルの見学に行ってますが。神室町ヒルズか。ねえ、何でも親父の話じゃ本格的な建設が始まる前に何としてでも真島組に顔を売らなきゃなんないとかで。上のご機嫌取りか。くそ。Maybe that's a sign that you shouldn't smoke. 兄貴、どうしたんすか。そんなにイラついて。Smoking's fucking ruined my lungs. 何かあったんすか。中国通りにドライウォール。今あそこに上野の奴らが来てんだよ。上野？上野ってあの上野清和会ですか。ああ、8時くらいから2人連れで来て今飲んでる。そうですか。
あ、でもただ飲んでるだけなんですよね。なら別に問題ないじゃないですか。暴れてるわけじゃないんですし。バカ、飲んでるってこと自体が問題なんだよ。どうしてですか。はあ、上野とうちの本家が親戚だってのはお前も知ってんよな。ええー、はい。昔実話系の雑誌で読みました。でも実際には五分五分の関係ってわけじゃねえ。一応親戚である以上、同情会が上野の島に手を出すことはねえ。でもそれは上野清和会が毎月寄付って形で同情会に結構な額の上がりを支払ってるからなんだよ。え？そうなんすか。表面上は対等な立場。でも裏じゃ上野清和会も俺らと同じ参加組織の一部ってわけさ。ま、例えて言うなら同情会がアメリカで上野清和会は日本みてえな感じってことだ。え？あ、すんません。He's an idiot. ちょっとよくわかんないっす。だから。まあいい。どっちにしても俺らみてえな三次の組員が知っててもどうしようもねえ話だからな。兄貴。あ？それでさっきの話なんですけど、上野清和会がうちの上とそういった関係があったとして、それの何が問題なんですか。は？だって上野と東上会は親戚なんですよね。だったら東上会系のうちの店で飲んでても別にいいんじゃないですかね。バカかお前は。ここまで話わかんねえのか。だからお前は使えねえんだよ。ああ、秋山さん、どうも。ちょっと間が悪かったみたいだな。寝直そうか。いやいや、大丈夫です。どうぞどうぞ。今日は集金日なんだね。回収がてら金村さんに挨拶していこうと思ったんだけどな。どうやら留守みたいだね。ええ、今日はちょっと用事があって出かけてまして。ふん。新井さんもお出かけ中？え、あ、はい。頭は柴田組の組長と出かけてます。なるほどね。で、さっきの話の続きは？え？どうして上野清和会の連中が金村工業の島で飲んじゃダメかって話だよ。こいつらに教えてやんなくていいの？聞いてたんですか。あれだけでかい声で喋ってりゃ隣のビルまで聞こえるさ。I swear I have to adjust. Ow! I hit my funny button. Fuck, it ain't funny. God damn it. あんた、I have to adjust this microphone so fucking much. 3ヶ月くらいになりました。じゃあ一年前まではカムロ町界隈で、Why do they call it the funny bone? 強盗とかやってた口？ええ、まあ。It's not funny when you hit it, it hurts like a bitch. この世界に入ったと。そうです。そうか。そりゃいい。秋山さん。え？親父に用件があるようでしたら、後でこちらから連絡するようにしますけど。帰るってこと？いやいや、そういうわけじゃないんですが。親父にもいつ連絡がつくかわかりませんし、こちらもいろいろありますんで。いろいろね。そっか、そうだよね。わかったよ。今日これから大変だぞ。え？あんたらの教会で下の連中が上の島で飲むなんてことはあってはなんないことなわけ、わかる？それは直系団体でも親戚団体でも同じ。例えば君が今からカムル町で一杯やろうと思ったらさ、君の親である金村さんのさらに上の親、つまり柴田組の島で偉そうに飲もうなんて思うか？いや、それは。そうだろ？そりゃそうだよね。だってそんなことしたら金村の親分さんに恥かかせることになっちゃうかもしれない。それに、後で新井さんにどれだけ怒られるか
分かったもんじゃない。今回のことも同じだ。あんたんとこのお店に来てるのはあの上の清和会、カムロ町不可侵通登場会との約束破って大門ぶら下げたままカムロ町に来てること自体おかしい話だ。つまりそれがどういうことかわかる？ちょっと秋山さん、どういうことなんすか？それはね、つまりこの金村工業が低く見られてるってことだよな。きっと上野の連中は金村工業の島の店なら飲んで暴れても大丈夫って思ってんだろうな。いくら金村工業が東上会の下の柴田組、そのさらに下の三次団体とはいえそれちょっと舐められすぎだ。ちょっとあんた、うちのことバカにしてんのか？やっと本気になったか。悪かったね、木戸ちゃん。調子に乗っていっぱい喋っちゃって。それでいいんだよ、極道は。え？極道は大門のデカさだけが全てじゃない。てめんところ大門バカにされて頭に来ないようなやつは信用できない。まあ、そうだよな、木戸ちゃん。じゃあここはまあ一つ、カムロ町の平和のために頑張って。Can't get my throat cleared. 頑張ってくんないと、俺も儲からないしな。ね、Keep trying and it ain't working. あ、はい。Just woke up like maybe 30 minutes ago. Ah, そうだ、キドちゃん。はい。金村さんに言っといてよ。自分とこの組バカにされても怒らなくなっちまったら極道は終わりだって。そんなヤクザまがいのやつにはもう上納金を立て替えるためのお金なんて貸してあげませんよ。金借りるときに約束した条件守ってくださいねって。じゃあGreasy fat fuck. いらっしゃったんですか？いたよ。いつから？秋山のガキ帰っただ。しかし困ったもんだ。さっきお前が言ってた上野の奴らの件どうしたもんか。とりあえず新井の兄貴にすぐ連絡を取ります。でも確か新井は柴田の親父と出かけてんじゃなかったのか。連絡取れるまで電話をかけ続けます。そうか。もし上野の連中が暴れたりしたらどうしましょう？そうだな、あまり荒っぽいことになるのは避けた方がいいとは思いますが。ああ、新井の兄貴なら丸く収めてくれるとは思うんですが。そうだな、とにかくことを荒立てたくない。新井に任せると言っといてから。 Rock the boat, don't rock the boat, baby. Rock the boat, don't tip the boat over. わかりました。The guy on the far left looks like Major Big Brain. The one in the middle with the purple shirt is retarded. And that guy probably shouldn't even be there at all. Akiyama Shun, 32 歳。天下一通りでスカイファイナンスって店やってる金貸しだ。カムロ町の駆け込み寺って言われててな。他の店で融資を断られたようなやつにまで金を貸し付けてる。闇金ってことっすか？まあ本人は闇金じゃねえって言ってるが、やってることは同じようなもんだ。ただまあ違うとこがあるとしたら、他
他の金貸しと比べて融資の条件が変わってるってとこかな。条件、審査が特殊とかそういうことっすか。ああ、あのスカイファイナンスって店じゃ客に金を貸すかどうか判断するために融資前に必ず何かしらの条件を客に提示する。その条件ってのがボランティアだの老人介護だの、とにかく一風変わったもんらしい。はあ、そんなことして何のメリットがあるんですかね。さあな、それに一部の噂じゃ金利すら取ってねえって話もあるくらいだ。で、じゃあどうやって飯食ってんすか、あの秋山って人は。まあそれは都市伝説みたいな話だろ。秋山さん、実際はちゃんと儲かる仕組みがあるんだろうな。一応さっきうちに来たみたいに金貸した客は飛ばないようちょくちょく見回りしてるみてえだしな。謎だらけの金貸しっすね。とにかく奴の考えてることはよくわからん。ただ一度秋山から金を借りた人間は二度と奴から金を借りることはねえそうだ。どうして。それもわからん。ま、何にしてもああいう不気味な奴には関わらん方が身のためだってことだ。So he's drinking with homeless dudes. So there's a possibility that he was homeless at one time. Yeah. I'm assuming. Unless he's just doing it to be friendly or something. Hmm? Your phone? Sorry. Yeah, yeah. So today, I'm going to be tired. I'm going to eat a good meal. I'm going to eat a meal.いただきます、柴田組長。それじゃ。新井だ。わかった。エルナードだな。少ししたら向かう。 All right, Club Elnard.Punks, come on, bitches. Damn it.
shut your damn hole. If only people told women on OnlyFans and Twitch that more often. Shut your fucking hole, you whore. No, it's just a fucking private club. Sizing him up. こんな高い酒飲んじゃって、こんなの好みせじゃ市場価格の4倍は取られるぜ。誰だお前。<笑><笑>バック。ボーイって感じじゃねえな。<笑>ああうめえ。こんないい酒浴びるように飲むなんて、本当に酒飲みのすることじゃねえよな。何しかとしてんだよ。<笑> 俺らんこと舐めてんのか。ん。どこの誰だって聞いてんだよ。俺。てめえ。何もんねこれ。Killed. よかったぜ、相手が俺で。これがヤーさん相手だったら戦争もんだよ。うわ。 なんだよこれ。話と違うじゃねえか。え？話だと。秋山さん。何やってんすか。お前一人か。え？あ、はい。兄貴はまだ時間がかかるようなんで。そうか。何てめえらごちゃごちゃ喋ってんだ。I'm still standing here, assholes. 俺らをはめて戦争を始める気だな。さっきから何言ってんだあんた。 うるせえ。こうなりゃこっちも焼けよ。お前らが誰だろうと知ってこっちゃに。全部殺してやるぜ。てめえ人んちの島で暴れといて何言ってんだこれ。来んのお前は。え、これは俺の件か。この店で起こったことは全部俺とこいつらだけの問題だ。上野とか金村は関係ねえ。秋山さん。<笑>やっぱり俺らの素性もバレバレってことか。 俺はこの町でスカイファイナンスって店やってる金貸しだ。この喧嘩俺が勝手にやってるだけのこと。あんたたちがムカついてから絡んだだけだ。阻止がどうこうは関係ねえ。てめえ舐めた口聞きやがって。<笑>いいね、気合入ってきたみたいじゃないか。久々に本気の喧嘩が楽しめそうだ。 いいだろう。その分かりやすい挑発乗ってやるぜ。こっちはいつでもいいぜ。 Hope this fight hurries up. 'Cause my asshole's not gonna wait. I feel an explosion coming on. Alright, dickhead. Oh,
ill. I'm gonna have to do a jump cut. Oh, fuck. Now there's a giant ass fucking fly in my room. Sky Finance にうちら本職が手出せないのもよくわかる。勝手なことして悪かったね。こいつらちょっとムカついたもんでさ。さすが新井さんだね。こっちの気持ちがよくわかってる。この世界に入って最初に覚えたのがこの動作でしたから、ちゃんと一発で火をつけないと兄さんたちに殴り飛ばされたもんです。そのことじゃないよ。え？なんで俺がこいつらと喧嘩したのか聞かないんだ。うちの親父に金貸した時の条件が関係してるんでしょう。やっぱり知ってたんだ。ええ、秋山さんともあろう人が何の条件もなしにうちの親父に金を貸すわけないでしょう。どんな条件か知ってる？まあ直接親父に聞いたわけじゃないんですが、金村の引退ですよね。俺はさ、あんたならいけると思ってんだよね。堂島の竜って言われたあの人の領域に。相かぶりすぎですよ。俺と四代目ではこの世界に足を踏み入れた瞬間から天と地ほどの差があります。俺が金村工業を継いだとこでその差は埋められませんよ。そんなもんなのかね。俺なんか空から金をもらってからあっという間にここまで来たぜ。そういえばそうでしたね。忘れてました。人間チャンスは突然降ってくる。要はそのチャンスをもらってから一気に上り詰められるかどうかなんじゃねえのか。三次団体とはいえ組長は組長、のし上がるチャンスとしては悪くない。あんたも少し真剣に考えておいてくれ。あ！くっそー！あいつ。秋山さん、申し訳ありませんがここからは俺たちの仕事です。どうすんだアンダー。その拳銃今ここでぶっ放すのか。そんな勇気があんたにあんのか。撃ったらこっちもそれなりの対応をしなきゃなんない。だがこのままおとなしく帰るってならこの一件はなかったことにする。どうだ。何を偉そうに。こっちは上の世話のメンツがかかってんだ。それは分かってる。だがあんたが撃てば俺も撃つ。なん？あんたらがどうしてこの店で飲んでたのかは問わない。だからその拳銃こっちに渡してくれ。くんな。兄貴大丈夫ですか兄貴。くそ
逃げんぞ三島。大丈夫だ。脇腹をかすった程度だ。それよりもあいつらを。くそ。起動。はい。ここはいい。お前はすぐにあいつらを追いかけろ。はい。わかりました。おい起動。いいか。奴ら捕まえても絶対に無茶な真似するんじゃねえぞ。はい。申し訳ありません。もしもし。ええ。そうですね。All right, what are we doing?もしもし。ああ、やっと出た。社長、さっきから何回で30回はしてますよ。ちゃんと電話に出てくださいよ。あ、悪い悪い。ねえ、何？早く会社に戻ってきてください。取り立て行ってからもう何時間経ってると思ってんですか？ん？何時間くらいだろう。4時間ですよ、4時間。はあ。社長、今何時だと思ってます？12時5分です。もう日付変わってんですよ。 God, she's crazy. 世の中は終電の時間なんですよ。知ってますか？ああ、分かった分かった。悪かったって。もう全然反省してない。いや、本当に悪いって思ってるって。社長は好きな時間に出社して好きなことばっかり言ってるからいいですよ。でも私はですね、毎朝9時から会社来て帳簿の整理したりトイレ掃除したり返済滞ってるお客さんに電話したり出前の注文したりしてるんですから、もうくたくたなんですよ。出前は関係ないじゃない。君が食いたくて取ってんだし。とにかく私は超疲れてるんです。だ、分かってるって。だから今日も先に帰っていいって言ったでしょ。どうせ店の鍵は花ちゃんが持ってんだしさ。帰れないから言ってるんです。どうしてよ。ついさっきから店の外で怖い人たちが喧嘩してるんですよ。喧嘩？いや別に大丈夫でしょ、それくらい。何してるんですか？私レイプとかされたらどうするんですか？レイプ？君は？笑いました。Blow some ass shit out of my nose. もう冗談ですよ。なんか一人は銃みたいなの持っちゃってるし、とにかくあんなのに巻き込まれたら大変ですよ。銃？おい、花ちゃん、それどんなやつなの？ですね、なんか一人は上野がどうこうって叫んでましたけど。上野？ええ。とにかくこのままだと私外に出れないんです。早く会社に戻って何とかしてください。わかった、すぐ行く。Head for Skype. That music's kind of wild. Safe station.He doesn't run very fast.
新井さん。Ah. He did say I'd return the favor. Nakayama-san. Anta ga kureyou to shite ita chance. Dou yara ore wa morai sokoneta yō da. Sore ja. Arai-san.頭を一撃、余分な発砲は一切なし。こりゃ殺す気満々で撃ってるね。逃げなくていいんですか？え？犯人はさっき走ってった男ですよね。このままだとあなたが警察に捕まることになると思うんですが。あんた。片木の方ですよね。あなた、まあ、そうだな。警察ってのは嫌な奴が多いとこです。捕まったら無理やり自白させられてしまうかもしれませんよ。社長、花ちゃん。I knew it. ちょっと手遅れでしたね。It's like fucking Porky Pig up there. 僕だ。俺？動くなと言ってるだろう。いや、おい、違うって。いや、俺じゃないんだって。無駄な抵抗はやめろ。杉内さんの尋問は半端ないと思いますんで、気合い入れて頑張ってください。それじゃ。暴れるな、お前。動くな。杉内って、あの、あ、おい、ちょっと待てよ、あんた。暴れんな、こっち。いや、だから違うんだって。さっきのとこに聞いてよ。ねえ、社長。原ちゃん。Oh, fuck me. Holy shit.